はいどうも皆さんご機嫌いかがでしょうか。ゲームがあるからギリ生きてる山ちゃんと申します。今回は Steam で2022年12月下旬リリース予定の面白そうな作品を紹介していきます。ですが、12月下旬は個人的には面白そうな作品がとても少なかったです。以前から思っていたんですが、大型セール前ってリリースの数は変わりませんが、人気作のリリースが少ない気がするんですが、私の気のせいでしょうか。そして来週の12月23日午前3時からは、今年最後のビッグイベント、ウィンターセールが開催されるのでチェックしてみてください。私のチャンネルでは今後発売予定の新作ゲームやセール情報を簡単にわかりやすく紹介しております。この動画が少しでもあなたのお役に立ったら幸いです。高評価ボタンとチャンネル登録で応援お願いいたします。それでは日本語対応の作品から見ていきましょう。まずはじめに、ブラックテイル。スラブミーワに登場するバーバーヤガーを描く物語。本作の主人公はスラブミーワに登場する魔女、バーバーヤガー。少女は16歳という若さにもかかわらず、魔女であることを非難され、未知の脅威が潜む不気味な森へと追放されてしまいます。自身が特別な存在であることを知った彼女は、記憶と悪夢に悩まされながらも、自分の新しい力の本質を見極めていくことになります。ゲームは一人称視点で展開。森で生き抜くには食料の調達、装備の製作、そして自分自身の身を守ることが重要。弓矢や魔法を駆使しての森にさまよう怪物や悪霊たちとの戦闘。資源を集めたりレシピを見つけ出し、弓矢や装備をクラフトして森を探索し、隠された財宝や自身にまつわる謎を見つけていくことになります。また自身の謎を解き明かすべく森で生き抜いていく中での行動や決断次第で、ヤーが森の守護者として善なる魔女になるのか、それとも恐ろしい悪夢のような魔女となるのか、善悪どちらかの魔女になるのが決定されていくみたいです。ブラックテイルは2022年12月16日リリース予定日本語対応の作品です。フロンティアハンターエルザ運命の輪。爽快バトルが魅力の 2D メトロイドバニア。飛行船を製造する方法を発見した帝国は、天空に浮かぶ大陸と島々を自由に行き来するようになり、帝国のトップハンターの一人である主人公エルザを探検隊に率いて、辺境の地へ赴き、未知なる魔物と戦いながら世界の謎を解き明かしていく物語。ゲームは広大なマップの中を探索し、豊富なギミックやアイテムを収集していくメトロイドバニアアクション。冒険の舞台となるのは浮遊島だけではなく、森や洞窟、地下都市といったロケーションが登場し、そこに潜む未知なるモンスターとの戦いが繰り広げられていきます。戦闘はモーションの改善によりシームレスな操作が可能。豪快な連続攻撃だけではなく、キャラチェンジを行って戦ったり、仲間を召喚して支援してもらったりと、プレイヤーは爽快感のあるアクションを楽しめます。また、モンスターを倒すことでコアと呼ばれるアイテムを入手でき、これをパズルのように組み合わせることで、自分好みにキャラクターたちを強化できる育成システムが特徴。ストーリーもコミカルな演出が多数用意されているとのことなので、カジュアルに楽しめそうな感じがします。フロンティアハンターエルザ運命の輪は、2022年12月16日リリース予定日本語対応の作品です。イモータルフェニックスライジング。ギリシャ神話をテーマにしたオープンワールドアクション。翼を得たばかりの主人公フェニックスとなって、ギリシャ神話の神々を闇の呪いから救うべく、神々をテーマにした7つの地域を冒険し、アキレスの剣、オデッセウスの弓といった神々から授かる特別な力を使い、ギリシャ神話最強の巨人であるリポンを打ち倒し、世界の秩序を取り戻す物語。ダイナミックなアクションが特徴の本作は、ダッシュや二段ジャンプなどで駆け回ったり、斬撃のコンボを繰り出す近接戦闘はもちろん、空を飛んでの空中戦も展開していきます。戦闘時にはタイミングよくガードを押すことでパリーができ、タイミングよく避けると敵がスローになったりと、いろんなバトル要素が詰め込まれています。本作にはレベルや経験値といった概念はなく、広大なマップを旅して様々な神から授かるスキルを覚えて主人公を成長させていくシステム。ギリシャ神話をテーマにした作品ですが、グラフィックもポップでストーリーもコミカルに描かれており、爽快な戦闘とともにカジュアルに遊べる作品です。イモータルフェニックスライジングは2022年12月16日リリース予定日本語対応の作品です。
ザ・ハウス・オブ・ダ・ヴィンチ3。高評価パズルアドベンチャーシリーズ最新作。プレイヤーはルネッサンスの天才、レオナルド・ダ・ヴィンチの弟子、ジャコモとなって、ルネッサンス時代のイタリアだけではなく、空間と時間を旅する壮大な物語が展開していきます。ゲームはポイント&クリックのゲームシステム。時の展望鏡と呼ばれる不思議な道具の力を使い、過去に干渉し、タイムトラベルをしながら謎を解き明かし、隠されたアイテムを見つけ出すだけではなく、現在世界にも大きな影響を与えることになっていきます。美しいビジュアルによって表現された様々な機械や時代描写などゲーム全体の細かなディテールがこの世界を生き生きと映し出しています。ザ・ハウス・オブ・ダ・ヴィンチ3は2022年12月24日リリース予定日本語対応の作品です。はい、ここからは日本語未対応の作品の紹介です。ブラックシープ。中国の高校を舞台にしたホラーアドベンチャー。物語の舞台は小さな町リニー。この町の高校に通う少年少女たちがある出来事をきっかけに数十年前に起こった激しい洪水によって廃墟となった高校の校舎を探索し、失われた過去をたどり、埋もれてしまった黒い羊と白い羊の真実を見つけ出す物語。ゲームは横スクロールのアドベンチャー。物語は5つの章で構成され、廃墟となった校内を探索し、収集された情報を通じて事件の全貌を明らかにしていきます。白い羊として渦中の黒い羊をどう救うかはプレイヤー次第。本作は日本語未対応のみならず、英語にも対応しておらず、中国語のみとなっています。ブラックシープは2022年12月16日リリース予定日本語未対応の作品です。人格解体。クトゥフル神話とテーブルトーク RPG をテーマにした 2D ドットの RPG。プレイヤーは様々に分岐する世界を探索する調査員となって、選択肢や技能を活かし事件を解決していくアドベンチャー RPG です。キャラクターの外見と属性と呼ばれる能力値、職業、スキル、性格的な特性を選択してキャラクターを作成し、時空を超えて分岐する世界に調査員を送り込んでいくといった物語です。本作はテーブルトーク RPG にこだわったゲーム作りになっており、ほぼ全ての行動アクションはキャラクターの能力値と運によるダイス判定で決定し、その結果はキャラクターの属性に影響を与え、そしてその属性が物語の方向性に影響を与えていくゲームシステム。物語には多くの選択肢があり、多彩なテーマの世界を構築し、複数のエンディングが用意されています。人格解体は2022年12月20日リリース予定日本語未対応の作品です。ノバステラ島物語。3D のオープンワールドで展開するスローライフシミュレーション。プレイヤーは新しく買ったゲームを遊ぼうとした矢先、異世界の島に飛ばされることになります。そこで出会ったゲーム内の美少女たちと共に、現実世界に戻るため協力してこの世界の秘密を探っていくといった物語。ゲームは美しい島を舞台に、木を切ったり採掘などをしたりして必要な資源を集め、自分のマイホームを建てたりと異世界でのんびりスローライフを満喫することができます。ノボステラ島物語は2022年12月20日リリース予定日本語未対応の作品です。パソジェネシスオーバーカム。パンデミック後の世界を描いたトップダウン視点の RPG。物語の舞台はロシアのレニングラード。人類は前例のないパンデミックに直面し、世界秩序の崩壊を引き起こし、人々はおなじみのゾンビになってしまった。プレイヤーは残された数少ない人類となって、感染から身を守り、生きるために資源を調達し、様々な苦難に立ち向かっていくことになるサバイバル RPG です。ゲームは見下ろし点で展開。移動はポイント&クリックのようなシステムで、目標地点を指定し、そこに向かってキャラクターは移動。攻撃方法は独特なようで、誰かを撃つのではなく、どこを撃ちたいか、どの方向を撃つのかを選択するシステム。射撃精度はキャラクターの状態、能力及び武器の性能やスキルなどに影響されます。また、本作はサバイバル要素や物語に焦点が当てられており、単に生き残るためだけではなく、死が迫り避けられないという現実を克服するために戦うことになるということなので、トリガーハッピーな人には少し物足りないかもしれません。
物語重視とはいえ、モダンなダークリアリズムということで、かなり暗くシリアスな物語が展開していくようです。実際のプレイ映像を見た印象では、個人的には好きなジャンルではあるものの、カメラワークが独特で揺れが激しいと感じました。ちょっとゲーム酔いが心配です。オトジェネシスオーバーカムは2022年12月28日リリース予定日本語未対応の作品です。はい、今回は Steam で2022年12月下旬リリース予定の面白そうな作品を紹介していきました。今回はあまり面白そうな作品がなかったので紹介数が少なくなってしまいましたが、新作紹介は今回の動画が今年最後となります。あれ違うかも。1月上旬は12月末に上げるかもしれませんね。とにかく年末まであと少し寒くなっているので体には気をつけて良い年末を迎えましょう。そして来週の12月23日午前3時からは今年最後のビッグイベントウィンターセールが開催されるのでそちらもチェックしてみてください。私のチャンネルでは今後発売予定の新作ゲームやセール情報を簡単にわかりやすく紹介しております。この動画が少しでもあなたのお役に立てたなら幸いです。高評価ボタンとチャンネル登録で応援お願いいたします。本日もご視聴ありがとうございました。皆様明日も良い一日でありますように次の動画でお会いしましょう。さよなら、バイバイ。